ちにコーヒー入れてロールケーキと一緒に食べる。朝ごはんの時間ですよ。これが昼ね。6種類あるね。じゃあまずじゃあお茶をどうぞ。あ、それね、床に落としちゃったやつ、もう一回洗おうと思って。マンゴーとキウイの味はどうですか？薬食べました。お茶はいらない？もうないない。お茶飲んで流したら。丸ごと食っちゃいそう。食べるな。半分でもいいよ。じゃあ半分僕が食うよ。分かった。じゃブロッコリー、あ、これご飯だね。ご飯です。おいしそう。ね。よし。おいしいです。ちょっと待って。マスク書いてあるね。ちょっとすくってね。硬いから難しいかもしれない。もうちょっとそうほぐしとく。硬いから。もうね。
こっちで。はい。じゃあもう。みちゃんがそっち使うの難しい気がする。もぐ。あ、もがね。まだ落ちてた。鼻水。はい。うん。ちょっと待ってね。おお、すごい。どうぞ。ああ、上手に取れたね。食べる。触るとあんま良くないかも。またはネバネバしてるから。はい。何食べてんだろうって思ったね。あ、もうあれ美味しいね。昨日食べたの。はい。あ、もう食えへんか。食べちゃっていいや。それで終わり？うん。まあ、あと適当にこのブロッコリーツナもんかやらない。味噌汁は？美味しいの。全然それ食べるときにはそれね、冷めちゃうから。私の分しかないってことね。うん。もうなくなっちゃった。もぐもぐだよ、もぐちゃん。もぐもぐ。口に含むとおえってなっちゃうよ。
よし、ちょっとお茶挟んどく。待って、口あんまり拭いてからの方がいいね。ワセリン塗るのを待ってます。荒れちゃうからね。下のところはと。はい。まだ食べる？はい、ありがとう。周り？まだ食べる？じゃないね。お茶じゃない。味噌汁飲む？ダノンにしよう。ダノン。ちょっと待って。よいしょ。出ても大変なことになってるね。ちょっと待ってね。ダノン持ってきてな。ダノンが出たり。ちょっと待ってね。お手ってもうちょっと拭いてからにしよう。手ってきれいしよう。まだなんか乗ってきた。手っても洗った方がいいなと思う。分かってるよ。ダノンでね。お手ってもちょっときれいにして。ぬるぬる。ちょっとお茶飲んどきな。いらない。ダノンです。おいしい。めっちゃうまいヨーグルトし。食べ終わったら終わって。よし。でもいいよ。じゃあこれ食べたらね。じゃあもうないね。なっちゃう。味噌汁飲もうか。やっぱり交代するわ。